えて帰るの。帰るの。帰よね。もうね。神秘ですから。もうそれはもう神秘ですからね。早く起きないと遅刻しちゃうぞ。だから起こしに行きたいところも山々なんだけど、僕は目覚まし時計から出れないから声で起こしました。神秘やわー、神秘やわいい感じ。ー、神秘やわー。じゃあちょっと拓也さん一発見せてくださいよ。ピエロみたいなマフラー巻いてるけど。はい。起きてください。特別ゲストが一瞬ストピッチャー現れましたけど。あれ？次お願いします。次お願いします。ゆうきくん。ピピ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 。ピーピー。いや、その音程でしょ今の確実に。今ね、みんな思ったよ。思ったよ。俺も完全一緒。俺も携帯の。やらせたいですよ。はい、もう一回仕切り直し。はい、どうぞ。ピピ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 。ピーピー。ごめん、もう言わんから。はい、黙っとく。はい、お願いします。もういい。そうなるよはいピピピピピ。うん。朝だよ。閉じっこしちゃうとダメだぞ。チャーチャー。やっぱりタワーやん。真っ白いやつけから。俺か。なんで止まんねん。起きられへんやんけ、これやったら。目覚まし時計おはよう。はいはい朝だよ。はい。ちゃんと起きて着替えて行こう。どこに。学校と仕事なあ。はい、オッケーです。